恐れるが身をすべての民に与えられる大きな喜びをあなた方に伝える。今日ダビデの町にあなた方のために救い主がお生まれになった。我らのためにお生まれになった。アレルヤ、アレルヤ。この方こそ主なるキリストである。この方こそ